帝都の喧騒。だが華やかな選抜の裏には火薬の匂いが立ち込めていた。死域の長、ローラン。彼女は墨の汚れさえも大輪のボタンに変え、怪しき笛野の手で馬主たちを操る。薬や気をつけな。美しさは火薬よりも激しく爆発する。王権を取り戻すものか、それとも古の呪いを運ぶ魔女か。猫マオマオの前に最強のライバルが現れる。空漫画第10部開幕。
す。